こんな綺麗だった。やっぱね、金かかってます。彼の何がすごいって数字持ってるんですよね。あ、はい、ヒカルと後ろの試写会へようこそ。いや、やってまいりました。富士山で言うなら8合目ということで、8合目ということで、とうとう上り詰めてまいりました。先生、なんかね、今日朝一撮った兄氏の回が異常に長かっただけで、ボリュームがね、うん、あとあの大崎さん、新之助さんとポンポンポーンと、そうですね、はい、スマートに来まして、はい、ただ問題は今回ですよ、はい、新さんが言ってたチラッとね、ヒントを出したと思うんですが、うん、これも言っちゃっていいんじゃないですか。一緒にあの、うん、予想してる人を言いましょう今から、はい、いきますよ、はい、せーの、水瀬美香、うん、なかなか珍しいパターンよ、もしも、ええ、本当にその人がゲストになる。そうですね、はい、これは楽しみでございます、はいはい、早速見ていきたいと思います、はい、VTR スタートです。ほら、はい、皆さんこんにちは、水瀬美香です。あ、皆さんというか沖さん、牛尾さん、こんにちは。よろしくお願いします。こんな綺麗だった。今回の実践をお二人が見てなんか、ね、いや、ちょっとおはようもん。こんな綺麗だった水瀬さん。あのね、僕はあの最近あの一緒に飲み行ったりとかしてて、うん、君は本当にいつまで経っても変わんないねっていう話したら、うん、やっぱね、金かかってます。それはご本人がおっしゃってる。あの、ただまあ、その要は整形とかっていうよりはそのメンテナンスっていうとこっすよね。何にも変わんないよ。だからその10年前、そうそうそう、顔びっくりですよ本当、うん、本当に変わんないなというところで、すごいね。いや、ちゃんと金かけてますからって言ってましたもん。もう T シャツとかペラペラのやつが7万とかするんだよ。本当にするから、ね、いや、そう、ね、その辺のファッション感度といいますか、おしゃれには人一倍気を使う。はい、びっくりです。はい、全然変わんないですよ本当に。実物も見て、なんか言ってくるんですね、悪口とか。なんか言われながら、まあ、自分は知らないですけど、とりあえず、まあ、自分は勝ちを目指して頑張りたいと思っております。自分って言うんだ。何言われるんだろうな。今日一緒の人が結構だるい人なんで、まあ、新さん。この人に絡まれたりすると編集が面倒くさくなると思うんですけど、頑張ってください。何を言えばいいんですかこれ。とりあえずあのずっと負けてるんで、今日だけは勝ちたいなと思っております。よろしくお願いします。じゃあ番長でも打ちます。今日はね、パチンコユニコーンがおすすめらしいよ。え、パチンコのユニコーンがおすすめだった。マジですか。え、そうなんすか。で、あと並びでとにかく入ってるって設定が、うん、え、番長入ってますかね。わかんない。あ、聞いてこようか。聞いてこようか。やめろやめろ、全カットのやつ。絶対教えてくんねえ。なんで今日、私と同時にもう一方、大時計強めの方が収録されてるんで、期待を込めて6.5号機の正宗行ってみようかなと思うんですけど、一回持ったことなくて何も知らないですよ。今のがちょっと変わる気になったな。ジャンバリの視聴者だってめちゃめちゃそこら辺厳しいじゃないですか。でも使ってもらって構わないんですけど、でもなんか本当に空いてないんですよ。40ぐらいになったんじゃないかな。正宗行ってみて、40になってなかった。ちょっと探り探りでやってみます。お手柔らかによろしくお願いします。正宗行くの、はい、それでは外し正宗行きたいと思います。ちょっと今6の光見てビビったんですけど。107でしたね。あ、そもそも沖さんにお会いしてちゃんとお話ししたの1回ぐらいなのかな。1回あるかないかだな。なんかあのウィスさんとのサイトセブン TV の番組に呼んでいただいたの、はいはい、ああ、面白い人みたい。面白い人みたい。すごい褒めてくださって、それ多分使われてなかったんですけど、分かんないですけど。いや、そこはいいだろ、別にテロップで。だから嫌な印象が1ミリもない。あ、でも後ろさんが嫌な印象あったとかそういうことじゃなくて、後ろさん、今年の4月にね、すごい久々に飲みに行かせていただいて、何軒、3軒ぐらい行ったんですかね、はしごして。もう私人
生1、2ぐらいの二日酔いになりました。その後めちゃくちゃ酔っ払ってました。でも全部おごっていただいてありがとうございます。いやー酒強いよな本当に。なんであの年になっても二日酔いとかあんまないのかが信じられない。めちゃめちゃ早く回すな。何なんだよこの人。あ、競争でかじゃん。650分の1引いた。ただ今内部状態が見えないんだけど。ステージは寒いけど実はいるとかあるか。これエブさんに見せてあげたいよね。エブさんの7倍エブさんが1年間7年ぐらいやってるから、うんうん、そうですね、うん、本当に見てて気持ちいいもん、うん、そうですね、うん、ダメじゃん、うんうん。あーなんかこれ1の匂いがするな。もうチャンス目やっと109分の1のチャンス目が引けたぞ。やばい調子が止まらん。マジ、うん、何も起きないんだ。いろいろ引いてるけどやばい匂いがプンプンするぞ。いらっしゃいませ。これもチャンス目ですかね。いらっしゃいませ。あらこれ全長中に出てくる子供、子供名前が分かんない。子供あ、初めて行った。これを成功したらいいんですよね。成功ってでもう一個チャンスといくんだよね。戦国あれだっけ。おお、うまい。これはいいんじゃない。うまい。今のうまい。めちゃくちゃうまい。熱いのか寒いのか全くわかんねえな。いや、うまいですね。3分の2なのに。かえよ、展開が。だから、シンさんのとか見た後だから余裕ですよね。そうね。ねぶらないもん。全然ねぶらない。これは3ゲームがワンセットになっててとか一切言わないじゃん。何にも言わないもん。これが溜まってる方なのかがわからない。あ、で緑だから多分溜まってないのか。対して緑でも当たる時は当たる。おお、あ、これで行ったってことですね。あ、この戦国に行ってそれが 50% で当たるってことですよね。あ、そういうことか、うん、この後。そっかそっか、そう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 、そうだそうだ。待機中、ね、マジで頼むよ。もうあと もう少しで1万円投資だから。あ、まだ1万円いってないの。うん、ないんだ。じゃあいいじゃん。あ、そか、新さんどこまで来てるの。6万だよ、こっからか。どっちでもいいよ。どっちでもいいんだ。だからその辺サバサバしてる。してるね。僕はいい交番が持ってるんですよ。いいね。冗談に揃うやつなのかなこれは。え、むずい。ちょっとやめて。せっかくここまで来たんだから。あ、何これ。チャンス目。厳しいか。今の出目ダメなんだ。リーチ目みたいな出目出てたけど。これラストチャンスですかね。ん？これも当たるよ。え、じゃあ真ん中から押すね。これダメなんじゃないの？ほら。ダメか。うわ、あれダメなんだ。なこれ。ああ確かにそうなるわね。うん、ダメなのあれ。
意味わかんないな。確かに15年前だったら確定ぐらいの感じの ね、 ね、今尺5分経ってんのかな。無知の台打つのだったら相手た笑うセールスマン取っとけよかったね。まだそっちの方がまだマシだったかもしれない。寝台だから、しかも780枚出てるし、あの挨拶だったね。これただの実践じゃないもんな。これを見て、うん、奥さんと後ろさんがコメントしててくれてるんですよね。クソつまんない動画に仕上げたらおしまいだな。いや大丈夫です。なんかツッコミどころもないし今、はい、おはよう。元を正すと、そうだ、最近ってやっぱ女性演者、女性ライターとかがものすごいいっぱいいるじゃないですか、はい、そうですね、もう本当先駆け、先駆け、草分けなんですよね、うん、で、まあ言ってしまうとやっぱ女性ってその年々再々その辺の需要がこうなんか ね、 ね、落ち着いて、そういう傾向が強いですわな。なんだけどいまだに第一線でね、で、うん、しかも彼女何がすごいって数字持ってるんですよね。ああ、はいはいはい、実践動画とかでピンとかでやらせたら一番取ってくんじゃないかなっていうようなとこがあって、珍しいですよね。そう、割とだからなんだろうな、他にいるようでいないというか、うんうんうん、だからキャリアでいうともう何年、15年ぐらいやってるのかな。いや、もっとじゃない。でもまあ多分その20年いってない、全然いってないんで、はいはい、あ、そっかそっか、だからぐらい続けてその今のポジションで入れるというのはなかなかすごいすごいですよね。その一つの理由としては、うん、このなんていうんですか、サバサバした感じというか、ちょっとサバサバしすぎじゃね、しすぎてる。あのパチスローに対して、そうだからもうちょっとこうためとかはない。だから、うん、その多分今やってる女子とかって、うん、もうそれこそだからもう5号機になってからとか、うん、だったんですよ。やっぱり、ね、キャリアがね、それをね許さないですよ、ね、4号機からずっと打ってるからっていうことか、あの時から荒いのいっぱい打ってきてますから、このぐらいのことでギャギャ言うような、言うことじゃないということなんだと思うんですよ ね、 あ、はい、まあ、非常に久しぶりにまじまじと見てますけど、はい、ミカちゃんらしい感じなんじゃないかなと思いますが、ベトナムで4号機の消毒して戻ってきてから引きが死んでんですよ、マジで。行ったんだ本当に。1回だけ5000円勝ったんですけど、それ以外はほぼ5万以上負けですね、毎回収録は、うん、マジで意味は分かんないわ。早いな、今何時、11時、1時間10時じゃん。3枚目入ってますよ。3枚目なの、これ今のはマジでやばいんだけど。あー、つら。さあ次4万円目が入りますか。ゲーム数の天井はないってこと。500、1000、2000。え、もう一回で500、1000、2000で振り分けがあるみたいですけど、どういう感じか分かってます。2000マジで言ってんの。いや、こんな純蔵兄ちゃん何枚ごときの 6.5 号機が、あ、来た、調子乗ってたものない。出ました出ました、いいねいいね、今日何ゲーム回してんの私今。分からん。でも天井行ってほしいんだけど、マジで。おお、うまいな、うまいうまい、全部上げてあげてやから。超うまい超うまい。マジでさ、この2択だか3択だか何択だか、まあ、当たらなさすぎるし。いや悪くないでしょ、違う。なんかパネルショートしてます。パネルショート、さすがにでしょ。あ、戦国確定の、え、これ何霊役ですか。あ、気合を入れよう。どういうこと。揃ったよ。めちゃくちゃ淡泊に決めてるね。これ下手なの、わかんない。どういうことよ。さっきこれ外してるからね、2回目なんかいい加減してって感じですよね、本当に。
本当にいい加減してます。あの言葉のセンスがいいですよね。うん、これね、もう一個のが面白いんだよ。結構打ってるんですか？いや、一回打っただけですけど、このもうワチャワチャされて当たんないのが嫌だから。なセグってどれか、これか。 25% しか揃わないってこと。当たったらな。うわ、これ第一正解じゃない？これ第一正解だと思う。あ、これ当たるんじゃね？集団で揃うのかな。やっぱ集めてんのかい。そうなんだ。チャンス目引いたぞ。これ40杯じゃなかったっけ、さっき調べたら。あ、これは、うわ、怖っ。怖いわ、いちいち、ほんとに。何この台。やばいね。そうですか。もう終わった瞬間に追加投資するっていう。獲得枚数マイナス24枚でした。うーわー、笑えないよ、これ。ほんとにお金返してよ。そうだよね、マジで金返せお前。あ、私がこの店で絶対に一番負けてる、この時間でこんな5万負けてる人いないよね。いない、ない、ね、だって11時20分でしょ。早いんだよな。怖いわ、皆さん勘弁して。何回ギャラ割れたらいいの、前半でしょ。え、そんなに入るって、これ入れすぎじゃない。いいよ、見てらんなくなるよ、これ。あ、ポイントね。おいっ、超、あ、超に初めて行きましたよ。おー、天井なんだ。これはいいね。あ、決戦と。ねえ、さっきも外れたんだけど、どうにかしてくんね。あ、これは何ですか。当たってる。まさかの5万1000円として初当たりですね、これ。これを初当たりと言います。俺許さねえわ、こんなに。許さない、うん、もう絶対許さない。ヤオキさん、もうそこはいいじゃないですか。いや、もう大もこの番組も嫌いになる。なるほど、マジで。ダブルで揃えたいんだけどな。こっからだよ、こっから。あれ、あー、わかったね。これだと思う。そういうことね。これは荒れるんじゃないか。1個30だっけ。うん、そうっすね。で、90 最悪じゃん、90で終わったら。うわ、最悪だこれ。これはやばいってことですか。やばい、相当やばい。まあでもやばい、だって5万円使ってますからね。そうな、90でどうするのって話ですよ。終わったよ。
戦国でこれ 50% か。今のところは戦国で1回も当たってないから、そろそろ当たっていいだろうって。でまたチャンス目引いたし、あ、待機中か。待機中抽選してんの？もうどうなってんだこれ。まあそれはてめえで調べるって話ですよね。まあね。さっきのチャンス目はどうなったか教えてください。逆にした方がいいよこれ。あっちの方が面白いから。そうそう、これこれこれ、こっちの方がいい。これこれが面白いな。終わってる。え、終わっちゃいました。カメラにあれ剣による間もなく何これ終わっちゃったよ。5万1000円使ってんすよこっち。これはちょっと笑えなくなってきましたよ。いよいよ2回続けて大負けはちょっとないかな。いろんな疑惑が、グレーな疑惑が、はい、出るほどに、みんな勝ってた番組がここへ来て、しんさん、みなしさんってもうボコボコ入ってますよ、これ。なんだろう、しばらくぶりにその、実践してるところをちゃんと見ましたけど、うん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 、やっぱりね、より良くなってるな。より良くなってる。より良くなってる。あまあ、長く一緒に番組やったりもした時期もあったんですけど、はい、あ、そうなんだ。新日とかスカパーとかの、うんうん、ので、はい、へ、何度もやってましたけど、うん、今の方がいいな、やっぱり、うん、今の方が、うん、いや全然本当に、うん、見とれるわこの人。わかりました。ちょっと5万円の負債はなんとかね、はい、まあただ、まあ、金持ってればいいじゃないですか。うん、別にでもそうじゃないじゃん俺ら。パチンコパチスロに対してお金があるから負けてもいいってことじゃないと思うんだよね、はい、まあね、やっぱ悔しい時は悔しいから、うん、その辺ちょっとみなしさんの奮起に後半、ね、巻き返しにね。まあだからのまま例えばじゃあなんかね守りに入ってアクロスみたいなことをするタイプではないと思うんで、まあまあまあ、なんか一ネタ掘り込んでくるんじゃないかと思いますが。わかりました、はい、果たして後半どんな展開になるんでしょうか、はい、乞うご期待でございます。ではまた次回お会いしましょう。ありがとうございました。ありがとうございました。